こんにちは、成田です。今日も続々と新しい商品が入荷してきて紹介をするんですけども、まずはですね、ボールケアホルムの PK25 がまたやってきました。しかもペアでやってきました。なかなか見ないんですがね、これだけ立て続けに来ちゃうとね、なんかちょっとこう嬉しいんだか、あれなんだかね、まあまあ僕は嬉しいですけどね。前回も結構早くに問い合わせがあって、それでまあ結局お買い求めになった方、わざわざうちに見に来てくれてね、それで即決されたんですけども、やっぱりいいものはいいんですよね。特にね、ポールケアホルムって結局 PK22 とかを買っても最後はこの椅子が欲しくなるんじゃないかなってね、お客さんの話を聞いてるとそう感じるんですよね。僕自身もいろんなポールケアホルム見てきたんですけども、やっぱ最後もし家にポールケアホルム選ぶなら何がいいって言ったら、まあ、デイベッドとかは除いて一人掛けの椅子なら間違いなくこの25番を選ぶんですよね。で、今回は販売にあたり貼り替えてあります。もちろん正規と同じロープが実は手に入るんですけど、正規のロープが40万ぐらいしちゃうんですけども、そうではなくてね、また別のルートから正規のロープを手に入れて、それできちっとした職人さんが貼り替えてます。なんかね、ここのとこずっとフリッツハンセンと付き合って、その正規の貼り替えとか正規のパーツ供給とか、そういうのを見たり接したりしたんですけど、なんか良くないなと思って、車のディーラーさんみたいなね車のディーラーさんだってそこまで意地悪じゃないですよね。いや、うちで買ってない中古車だからうちでは面倒見れないとかね、そういうことは言わないですよね。入庫してきた車はね、きちっと面倒を見るわけで、まあ、最近だと違法改造してると車のディーラーさんはね、扱ってくれないですよね。車高が低いとかねもうなんかさ、自分とこの製品なんだから、もっとこう大切にする精神とかね、そのせっかく新たに使おうと思ってる人がいるわけで、そこでやっぱね、アフターパーツを供給してあげたりしないと、もうなんかみんなね、へこんじゃうんですよね。いやいや、もうフリッツハンセン、うちはお金持ちしか相手しませんので、貧乏の方はいいですとかね、はっきり言われりゃね、もう買わねえよフリッツハンセンとかねそうなるんですけど、そうじゃないんですよ。もともとフリッツハンセンっていうのはそういうメーカーじゃないですからね、カシナとかとは違うんだから、もうちょっとね寄り添ってほしいですよねって、まあそういうこと言うとキリがないんですけども、僕は本当に今回この PK25 三脚に携わってみてそんな気がしました。もちろん物がいいです、そういうそこは否定しませんし、もう本当ね、素晴らしいなと思うのはね、そこは変わらないんでね、ただちょっとそのメーカーの姿勢がなんかね、気持ちよくなかったな、ね、そんなちょっと残念な思いをしちゃったから、まあもちろんこれからね、中古のものを手に入れたり貼り替えたいっていう人はご相談ください。もう正規のなんとかって言ってるようなとこでやるよりも、きちっとした技術力、同じパーツで同じものができればそれでいいんじゃないですか別に正規のとこで貼り替えたって正規なんとか店貼り替え済みとかはね、表示されないですしね。で、結局自分で使うわけじゃないですか、売るわけじゃないんだからさって思いました。はい、気持ちを切り替えて、こちらもう一つ、これうちのイタリアのコンテナに乗ってやってきたジョーコロンバボーのオールチェのランプですよね。めちゃくちゃかっこいいしね、でかいんですけどね、これね、まだね、上に伸びるんですよ。天井までついちゃうんですよね。で、まあここのクーペ部分がいろいろとね、こう動いて、このね、照明ついた時のスリットから漏れる光がなんともね、かっこいいんですよ。よいしょ。あ、遠い。ちょっと待ってくださいね。すいませんね。よいしょ。
ません、ごめんなさい。よくしよう。ほら、これスリットから光が抜けるんですけども、こういうとこはなんともね、ほんのちょっとのデザインなんですけど、かっこいいですよね。これまた明かりがあるとね、コントラストで変な色になっちゃう。消しますね。なかなかね、イタリアのこのアーチの照明って、先日のコロンボ、オールーチェの他のクーペでも説明したんですけども、このアプローチの仕方って、当時のジョー・コロンボが好んだアプローチの仕方でね、すみません、ちょっと平行が見れないんですけど、平行じゃなくて、もちろんね、ここも動くんですよ、ほら。ほら。でも、台座が重くて、そしてこれ分解するには配線のコードを全部ばらさなきゃいけないっていう、ちょっとめんどくさいんですけども、かっこいいんですよ。だからこう、これお買い求めになってくださった方は配送するのにちょっと手間がかかります。そしてね、ここにね、上に上がった時止めるハンドルがあるんですけど、どうやらね、イタリアの倉庫に置いてきちゃったみたいなんですよね。で、今調べてもらってるんですけど、ひょっとして見つからないんじゃないかと思って、オルチェの日本代理店に問い合わせたら、うちで買ってないものに関し、製品に関しては、アフターパーツ供給しません、なんか。同じ、フリッツハンセンと同じようなこと言われちゃうから、もう困って。それで、イタリア本国のオルチェにメールをしたんですよ。そしたら、代理店さんがきちっと面倒を見るから、安心して代理店からお買い求めくださいなんてメールの返事が来て、でまたそれを代理店に突き返したら結局売ってくんないんですよね。何なんだノバ大島じゃないや、スタジオノイか、すいません、ごめんなさい、間違えました。まあ、なんかね、おかしいですよね、最近そういうね、その現行品の価格がどんどん上昇するわけじゃないですか。で、上昇したことによってね、アフターパーツが買いにくくなるっていうか、まあビトラもそうだし、偽物防止っていうのもね、わかるんだけど、そうじゃない気がしてね、なんかそのあなたのところの製品を気に入って買って、それを不備なく使い続けたいからアフターパーツくださいって言ってるのに、いや、うちで買ってないもんなんだね、なんて言われちゃうとさ、並行輸入のメルセデスにはパーツ売らないですよって言ってるようなもんでやじゃないですかね。ましてはさ、あんたんとこが代理店できる前に僕買ってますよなんていう人が出てきたらどうすんですかね。ってね、なんか本当もう今日文句ばっかり言ってますけども、ちょっとね、そんなこう悲しい思いがありまして、ね、もうちょっとこうヴィンテージとかにね、優しくなっていただけるとね、いいんですけどね、まあ、某ね、日本の、もう言わない、これ以上あんまね。まあまあ、楽しめます。もういずれアフターパーツも手に入りますし、もう僕今、イタリアの友人を使って、そのオールチェーンの本国から買うように手配してますんで、これも完品になりますので、ご安心ください。まあ、ちょっとね、現行品も今100万これ超えてるんですよ。まあ、アルトの照明も今100万超えてきてるし、こういうフロアランプっていうのが、いいものに関しては100万円ぐらいいっちゃうのは今どうしようもないのかなと思ってて、これももちろんヴィンテージと現行品何ら変わらないんですけども、結局のところね、長く愛用されてるってことで、まあ、ヴィンテージっていうか、中古ですよね。だからこれも現行品より安い値段がついてます。もちろん長年わたって使われてきたちょっとした塗装のハゲとかはありますけども、コンディション的にはもう全然問題ない、グッドコンディション、ベリーグッドコンディションだと思います。ぜひね、楽しんでください。そしてね、今日紹介する一番の楽しみ、これです。じゃん、森永昌司くんが作ってくれたクラロウォールナットのスペシャルテーブルです。足がね、イサムノグチみたいな感じがしてね、で天板がちょっとこうジョージ中島風なんて思っちゃダメです。これはもう完全に昌司くんのオリジナルデザインであって、ここにね、いろんなね、彼の今までの思いが込められてるんですよ。作家物ってそういうもので、その時の思いつきで作ってるんではなくて、
その方が今まで作ってきたものがその時の作品に現れるんですよね。だからね、急にね、これと同じものを俺作るよなんて言ってさ、作っちゃうのとはわけが違うんですよ。中身がきちっと入ってて、なぜこういうバランスにしたのかとか、なぜこういう素材を選んだのかとか、そういうのがね、長年ずっと頑張ってる作家さんのものっていうのは全部あるんですよ。それが作風になるんですけども、これは本当もう庄司君らしくいろんなものを吸収してきて、やっとここのところスツールとか家具の造作において素晴らしさが発揮されてきてる気がするんですよね。まあ彼の目指しているところはイサム・ノグチなのかブランクーシなのかジョージ・ナカシマなのか、そういったことはわからないですけども、日々いろんなものを、いいものを見たり研究したり自分で手を動かしたりして、もう彼の今のあのスツールとかのもう完全な完成品になってますよね。最初に作られたスツールから比べると完成度も高くて、もう今やね、アップするとすぐ売れちゃうらしいんですけどね。今ね、ちょっとずつね、家具に彼はチャレンジしてるんですよ。僕の知人の建築家が頼んだところからそういうお話がスタートしていくんですけど、それでうちもちょっとモダニズム賞っていうのに出るからテーブル作ってくんないって言って作っていただいたのがこれなんですよね。なんかね、思ったよりいいです。ここのとこ中島さんの作品とか見たりいろんなものを見てるんですけども、造形力も素晴らしいし、なんて言うんでしょうね、素材の使い方がすごく自然な感じもするし、また足のデザインがすごくね、庄司君らしさが出てる。庄司君が昔家具を作った、同じようなじゃないんですけど、こういう足のテーブルを作った写真をこの前一緒にご飯を食べた時にその建築家の方も含めて見てたんですけど、これ実はなかなか良くないって、いつの作品なんて言って、それから少しね、彷彿されるような足を使ってるんですよね。まあ素材も贅沢なものを使ってるし、これはね、いいんじゃないでしょうかね。価格もそこまで高くないですし、モダニズム賞に来ていただける方優先で、これはまず販売しようかなと思ってますので、一応ウェブにはアップしますけど、価格はお問い合わせにしておきましょう。それで、モダニズム賞の時に公開して欲しい方がいたら、その場で購入できるようにしましょうか。今ね、こう、なんか何気なく今日来たものシリーズみたいな感じで、ポール・ケアホルンと合わせてるんですけど、いいじゃないですか。なんかこのバランスね、すごくないですか。なんかいいですよね。いや、気に入りました。まあこれ僕、マルコ・ザヌーゾの椅子に合わせるんですけども、まあちょっとこう、名木っぽくならないように足がデザインされてるから、マルコ・ザヌーゾのオーガニックなラインもバッチリ合うだろうし、すごくね、あとね、イームズのラウンジに合いますよね。イームズのラウンジの横に置いたらね、ちょうどいいんじゃないですかね。なんかね、そんな気がしてきました。これ庄司君のこれからの彼の未来というか、彼がどういった活動をしていくんじゃないかっていうターニングポイントになる気がします。僕はアダム・シルバーマンのターニングポイントになったものも買ってるし、庄司君のまあ一応師匠みたいなアルマ・アレンがアートに行ったターニングポイントのものも買ってるんですけども、これひょっとしたら庄司君が大化けするターニングポイントのテーブルかもしれませんよ。っていうか絶対そうなります。彼はこれからね、生活雑貨というよりは家具アーティストになってると思うんですよね。もうテーブルとかもおそらく今回のこの値段では買えない、まあ、買えないっていうのはなぜかというと、引き合いがある、お客さんが殺到するから価格を上げても買う人がいる。それもすごく正直なところでいいことだと思うんですよ。木工の作家さんとかがなかなか儲からない、苦労してるっていうお話は結構聞くんですけど、もう乗っていくときは一気に踏み上げてっちゃっていいと思うんですよね。欲しいお客さんがいるときは価
を上げていく。それでその販売するところもうちがギャラリーと言えるかどうかは分からないですけど、一応椅子1脚100万以上のものは使ったり、1000万のものがあったりするようなところで彼の作品をきちっとグレードアップして販売していくっていうのは、僕は今後の彼の活動のサポートになればななんて思ってるんですよね。で、まあ間違いなく僕が古いものをいろんとずっと見てきて、いいものも見てきてますし、それに全然負けず劣らず素晴らしいものだなって今回のテーブルは思ってます。木野正治君からメールが来てね、やっぱりちゃんと写真残してよかった、なんか実は手放したくなかったんじゃないかっていうね、作家本人が気に入ってるテーブルなんじゃないかって思った瞬間に俺はやったと思いましたね。まあまあ、僕もこれね、自分の手元に置いていくわけじゃなくて販売しますので、ぜひモダニズムショーでね、実物をご覧ください。それではどうもありがとうございました。失礼します。